ペレアから見たテルマイコスワンテルマイコスワンはエーゲ海のワン。テッサロニキ県の南、ピエリア県とイマティア県の東、ハルキリキ県の西に位置する。ワンの名前は北東岸にあった古代のテルマの町に由来する。テッサロニキ付近で全長 100km、幅 5km。北部の北端からメガロエンボーロ岬までの距離は 15km と推定され、 そこからさらに5 0トル南にわたって広がる。カッサンドラ岬が湾の南東端にある。古代ローマではテルマイクス湾やマケドニクス湾として知られた。現代ではテッサロニキにちなんでサロニカ湾とも言われる。サニカッサンドレア古代のポティダやネアムダニアギアトリアダネオイエピバテスペラやカロホリメトニピュドナパラリアカテリニスオリンピアキアクティなどの町々が 湾に臨んで位置する。流入する河川としては、ピニオス川、アリアクモン川、ルディアス川、カリコス川、アクシオス川などがある。湾岸にあったペラなど多くの古代都市が、現在、数キロメートル内陸で発見されていることから、古代のテルマイコス湾は、今より大きかったことがわかっている。これは、オキセキ層から削られた大量のデードが、 主に北部と西部で堆積したことによる。サニービーチなど多くの有名かつ汚されていないビーチがあるが、メトゲからテッサロニキ西方のカロホリにかけての北西岸は湿地帯であるため、ビーチは存在しない。湾内最大の港はテッサロニキ港で、その他12の小規模な港がある。西岸は A1、E75 高速道路など、キリシャ北部を通る主要幹線道が、 当岸は、ほとんどの区間を A25 が通っている。ありがとうございます。